配信ナイト。この番組は日本写真映像専門学校の提供でお送りします。この番組は現代の若者のちょっとした悩みを、他の人よりもちょっと過酷な灰色の青春時代、灰春を経験してきたメンバーたちでズバッと解決する番組となっております。どうも、アインシュタイン河合です。アインシュタインの稲田です。モーニング娘。23の牧野まりえです。 ABC プロデューサーの徳若五郎です。お願いいたします。お願いいたします。さあ、2回目ございます。はい、うん、まあ放送としては2回目なんですけど、はい、先ほど1本目を取り終えたところと、はい、いうところで、はい、結構温まってきましたよ。温まってきました。温まってこられましたか。負けてられへんね。でも本当にあっという間でしたね、30分。そうですね、やっぱお悩みがちょっとね、はい、僕らの若い頃にはないようなお悩みで、はい、うん、確かにインスタの悩みもうだってなかったもん。だから今みたいな、まあ、便利なツールとかがあったら学生時代また全然変わったでしょうね。僕らはやっぱりスマートフォンがなかったですけど、はい、携帯も僕高校生ぐらいの時です。高校の時は、徳若五郎さんで言うと何が流行ってたんですか。高校の時、まあ、夕方の、はい、普通の電話やる。電話です。夕方の時の青春ドラマの再放送をみんな絶対見るみたいな、飛び出す青春とかさ、ラグビーのやつで、なるほど、はい、でもう家電しかないから、はい、そうですよね、あの好きな彼女とかね、はい、あの女子に電話するのに、はい、10円玉こう20枚ぐらいこう両替して持って、はい、で話が途切れへんようにメモでこの話、はい、この話この話書いて、うこう10円玉こう山積みして、はい、で電話すんねんけど家の人出たらガン切んねん。そうで10円がすぐおじゃんになるんですよね。そうか、繋がってもった時点で10円はもう課金されるから、うん、だから公衆電話は もちろんマリアちゃん知らないよね。中学校にあってたまにお母さんに電話したりとかしたけどぐらいですね。テレフォンカード、テレフォンカード、緑色のやつね、ほんならね。はい。あれ電話ボックスとかあんま知らないもん。知ってるけど使ったことないです。あるのはありますよね今。まだゼロではないはず。ゼロではないですね。でもマリアちゃんの時は携帯はあったやろ。はい、中学生ぐらいの時。まあ、ありましたね。小学校の時もありました。中学校の時はもうスマホになってましたね。中学生で。なんか LINE のグループにクラスで全部作って入ってみたいな、ありました。もう知らない子とかいっぱい入ってました。なんかなるほど、会ったことないけど LINE は友達みたいな。どこまで友達か分かんないです。わあ、そんなもうなんか難しいね。なんかだから本当にまあもうベタですけど、待ち合わせとかどうやってたんやろと思いましたね。あの伝言板みたいな駅のね、駅のね、ありましたね。スポットに必ずあったし、はい、ほんでほんまにドラマみたいにあの東口と西口でもうずっと待ってるみたいなことほんまにあったから、ありましたね。どこにいるってできない、できへん。そう携帯がないから。そうやで。駅の伝言板を知ってる。いや、動物の森で出てきますよね、伝言板。はい。それがマジであって。あったんですか。うん、そう。先帰るとか、1時間待ってたけど、点点点みたいな。普通に書いて。うん。そうか。わあ。ジェネレーションギャップえぐい。えぐいわ。マリアちゃん、お父さんとお母さんおいくつぐらいなの？お父さんがちょっと1970年生まれ。です。俺と10しか変わらない。お母さんが1975年生まれ。あの中日の岩瀬投手と同級生で、学校の隣で。ごめん。ちょっと分かりにくい。中日の岩瀬投手さだけじゃないよ。めっちゃ有名な方やけど、ね、年齢まではなかなかドラゴンズファンじゃないと、はい、うん、そうやな。いやもうだからもうポケベルも知らんやろ。もちろんポケベルは知らないですね、うん、漫画で昔の漫画見てて。ピッチはピッチ PHS 分かんないです。分かれへん。あの自転車乗りながら走ったらもう電波途切れて全然分かんないです。喋られへん。止まらなかった、ね、止まらないと動いてた感じ、うん、全然共感。意外と地下鉄の駅とか地下は強いね。そうなんですか。ビルの中弱いね、うん、よう考えたら今考えたらなんでやねんって。なんで地下強いの。地下強い。あんなもん全く分かれへんよな。全然分かんないです。ゲイフォン、ボーダフォン知らん。分かんない。お母さん あのでも確かメールアドレスまだボーダフォンです。あ、おー、そうなんや。だからまあこのいろんな世代のね、うん、我々と、で一番この、悩みを抱えてる、ね、はい、世代と近い
マリリちゃんと不安になってるでしょうね。あそんな世代違う人らが4分の3占めてんねや。そうだ思ったけど無理ちゃうかなって。いやこれはもうだからもう年の功で今までの経験でなんとか我々は、うん、そうそう伊達にね、はい、携帯電話が弁当箱みたいなのしてる世代やないねんから肩から肩から担いでね、ほんまやで、ほんまの金持ちか営業マンの書しか持ってなかったんですよね。ネタでしか。さあそうよね、平野ノラちゃんのネタとかでしかやもんな。ああそうやわ、うん、そうだからまあもうそれはもう我々はもう今までの経験値からなんとか、はい、マネちゃんはもう同じ目線でね、はい、なんとか解決していきたいと思います、はい、さあ改めましてこの配信ナイトどういう番組なのか、徳若五郎さんからご説明お願いします。はい、灰色の青春と書いて配春と呼びます、はい、で我々がねあの配春メンバーなんですけども、はい、ね、いわゆる青い春をおごれていない若者たちからこうリアルなお悩みをこう、はい、送ってもらいまして、はい、でそれを10代の頃はどちらかというと、はい、灰色すぎる青春を送ってきた我々、はい、そして最後は稲ちゃんにはい、お悩みについてバサッと切っていただくというそういう趣旨でございます、はい、そうですね。さあじゃあ今週もたくさんお便りいただいてますので、はい、じゃあマリアちゃんお願いします。はい、まず最初のお便りはラジオネームヘッドフォンさんからです。音楽の授業での悩みについて。はい、初めまして、僕は高校2年生の男子です、うん、最近音楽の授業で悩んでいることがあります。隣に座るクラスメートが音痴すぎて腹が立ってしまいます彼は歌うときに音程がずれたり音が外れたりして僕もつられて音程がずれてしまいます。なるほど。どうすればいいのでしょうか。もしアドバイスがあればぜひ教えてください。よろしくお願いします。なるほど。抱きしめてやりたいですねとりあえずは何にも言わずに。かわいい。悩んでんねんな、これ。いや、そうっすよ。これで悩んでんねんもんな。そうなんですよ。かわいい。いや、わかります。本当にね。でも、やっぱり、自分のこと振り返っても、やっぱり学生の時って、ちょっとしたことが、もう、その瞬間の全てやったりするじゃないですか。なんかその好きな子の、と、なんかうまいこと挨拶できへんかっただけで一日、へこんだりね。確かに、ね。ちょっと喋れるだけで楽しかったり、ね。そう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 。なんか移動の教室で、すれ違うはずもないところですれ違えただけで、おー、今日ラッキーとかって。わかるわかる。ありましたよね。特にやっぱりこの、今みたいに、接触が簡単にできなかったから余計に、確かに。コミュニケーションもやっぱり、そういうツールがなかったですもんね。その学生の時とか、すごかったですよね。そのやっぱり電話もなかったですから。うん、で、なんかちょっとしたことが気になってもうたりとか、はい、なんか隣の子のイントネーションがちょっと気になってもうても話入ってけんみたいな。そうですね。ありましたね。なんでここで語尾上げんねん。家によってね、違う部分があるもんね。そうですね。これは可愛いですね。なんかでも優しいんでしょうね。こう言えないというか。うん。あ、音程違うよって言えないんですよ。そうやろうな。で、音痴すぎて、てっていうことは、結構、この音痴の子はあんまり自覚がなく、うん、結構な声量で歌ってるってことです。気持ち。歌は好きなんや。そうですね。歌うことは好きなんでしょうね。余計言いにくいんや。めっちゃ楽しそうやから。はい、外れてるけどなーって言われへんねんな。足でステップ踏んでもうてるし、ね、絶対言われへんよな。これでもまあ、男同士、まあ、彼は歌うときにから多分男同士ですもんね、うん。男同士やったらまだ、なんか言いやすいのかなと思うけど、うん、女の子同士はどう？これ例えば。いや、これ、モーニング娘。の中でもたまにあるんですけど。あ、いいの？いや、いいって、そんな、なんか悪いことじゃなくて、はい、もう自分もあるんですけど、はい、全員で歌うときに音程が違うってなると、うん、もう全員に聞こえるから、自分もだし、みんなも誰か分かっちゃうんですよ。あ、へー、なるほど。だからそういう時は、言うんじゃなくて、わ、やばいってなって、自分で直す。そうかなと思います。え、ずれてる本人がもう分かるってこと？分かります。もうそれが全部マイクに乗っちゃうので、リハーサルの時に。はい。耳にあのしてるイヤホンで。あ、イヤホンにでもだし、そのもう全部スピーカーでガーンって出ちゃうんで。私が外れた時も、あ、やばいみたいな。そう。すいません、外しましたみたいな。ああ、なるほど、なるほど。言えるし。ああ、そうか。わかるで、ね。で、逆に言わないとみんなは分かってるわけやもんな。はい。
おいおい、あいつ黙っとんで。やばいやばいやばい。そっか、うん。これはどうすかね、男同士やったらまだ。うん。確かに言ってみてもいいかもしれないですけどね。ちょっと違うんちゃうって。ああ。これ外れてんちゃうぐらいのね。あ、そうですね。うん。うん、なんかいや、一回歌ってみてって歌ってもらって、うんうん、いや、そこの音多分こうやと思うで、とかっていう言い方さえすれば、うん、多分別にそんな傷つくこともないでしょうしね。うん、失礼じゃないし、で、優しい行動やとも思いますけどね、うん、ちゃんと言ってあげるって。確かに、うん。それで仲良くなったりするかもしれへんし。うん、だから、うん、そやな、なんかこの子を一人で寂しい思いさせるんじゃなくて、うん、いつかな仲良くなってな、うん、なんかこの子と一緒にずれてあげる、うん、そういう仲間見つけてほしいな。もう言い終わる前にスタッフさんが一人笑い二人笑いしてるから、こいつ何言ってんねやろって俺そのゾーン入るとき音しすぎてるから、なんかもうちょっと自然にグラデーションで入ってきてほしいね。なんか急にスッって音、うん、なんか違う人入ってきましたね。5人目が鍵かっこできてる。確かにね、鍵かっこで喋りすぎてるから。まあ一緒にずれてあげる、うん、一緒に連れてあげてください。なんか言うねん。まあ、ナチュラルにハモってるようなもんでもあるからね。まあ、そうですね。優しい。そうですね。でもまあまあ、やんわり言ってあげるっていうのは、うん、一つの手かもわかんないですね。今のもね、素敵だと思います。うん、ナチュラルにハモってる。うん、いずれ、うん、この彼じゃない誰かが指摘したとして、うん、はい、いや、ずれてんで、って、うん、きっとその子恥ずかしいじゃないですか。うん、その時に、うん、ナチュラルにハモってるもんやで、うん、ような。すみません、それと高岡五郎さんのやつなんで。なんか、あ、すみません。自分の意見みたいに言い直すんだけちょっとやめていただいて。これ編集あるんですか？編集は、でもこれはこのまま流します。はい、ここも使われちゃうんですけど。バレるんか。性格が悪いのは。さあ、それでは一旦 CM です。さあ、それでは引き続き、お悩みの相談いきたいと思います。マリアちゃんお願いします。はい、ラジオネーム灰色ポップティーンさんからです。大学生活は私服でやばい。うわー、こんにちは。私は春から大学生活の女子です、うん、大学生活になるにあたりもちろん私服を着ることになりますが、服装のレパートリーがないのがとても悩んでいます。今までは制服を着ていたため私服のコーディネートに自信がなく、何を着たらいいのかわからずにいます。このままでは大学で浮いてしまうのではないかと心配しています、うん、というお悩みです。なるほどね。なるほど。これはまあみんなぶち当たる問題ですよね。だから中高とね、制服があって、でもこの大人になってとか大学行ってってなって急に私服やもんね、うん、でも好きな服着たらいいと思いますけどね。私だって新庄いっぱいの T シャツ着てますし。新庄の何？新庄の顔がいっぱい埋め尽くされてる T シャツ着てキャンプ行ったんですよ、プライベートで。この人は若いけど感覚はずれてんちゃう、うん、かもしれんな。あの、要はあの、大谷の子がバー並んでる。はい、そうですよね。新庄さん版。彼の新庄バージョンを着て行ったんですよ。カタクナにさんつけへんな、ほんで。カタクナに野球小僧やな。あれが私服で、ちゃんと羽田から飛行機乗るときもそれで。ええ、上着はちょっと着たんですけど、一応。コートは着たんですけど。それは別に、恥ずかしいからコート着てるわけじゃないやろ。その寒さ対策やろ。はい。でもやっぱそうしたら、糸井嘉男さんがたまたまいて、現地に。で、あれでサインくださいみたいな。で、そしたら、それどこで売ってんのって欲しいなみたいな。言ってお話ししてくれたから、あ、それ着ててよかったって思いましたね。それは。しかもなんか、それ。レアなケース。それがなんか、デイリースポーツさんに、うん、糸井に駆け寄るファンみたいな感じで。嘘やん。乗ったん？顔半分乗って。いや、それはまさかタレントさんやと思わへんやろ、そんな新庄さんの顔いっぱいの T シャツ着てる女の子。で、サインもらってるみたいな。そうか。ほんならもう余計や。はい。へぇ、すごい。大谷 T シャツ もちろんあるんですけど、その顔いっぱいの。ああ、そうなんや。それはリハーサルで着るけど、新庄はもうプライベートで、私服で。あ、使い分けてるわ。はい。すごいね。だから、糸井さんもでも、その、私服としていいなって言ったわけじゃないと思うよ。あ、
その、やっぱり野球人として、あ、その T シャツいいね。面白いね。え、でも、どこで売ってんのみたいな、欲しいなって言ってくれたんです、ね。そのパーティーグッズ的なことだと思うんです。それに関しては。マジか。マジか。確かに、まあでもね、着たい服着てたらいいっていうマインドは、確かに強いですよね。やけど、多分やけど、着たい服がないんやと思うね。ああ、なるほど。何を着たいと思うかが分からへんかも。そういうことですよね、まずは。あ、プレゼントしたいですね、新庄の T シャツね。いやいやいや、めちゃくちゃですよ。ちょっとこの話題の時一回休もうかな。また終わったら呼ぶんで。10代の意見がなくなった。おじさんラジオになりました。いや、だってこのままやったらさ、このハイロポップティーンさんが新庄 T シャツを着ることになる。そうそう、一回着てみるってなるもんな、これほんま。いや、鮮烈な大学デビューするか、それ、うん。大学で浮いてしまわないか心配してんねんから、それ来たら絶対浮で。そんな。そうっすよね、うん。大学デビューできない。ちゃんと呼んでや、この悩みのとこ。大学で浮いてしまうのではないかと心配してる子やからさ。あ、大変かもしんない、うん。そうそう。でも、僕一言いいですか？あ、はい。自由です。うわ。結局、自由なんです。ダジャレ？ダジャレじゃなくて、ほんまに？何を着るかは自由と自由をかけたではなく、うん、自由が。あの、お値段も買いやすい大学生。ちょっとややこしいな、ユニクロの方がよかったいやいや、自由やねん、カメさん。ユニクロはやっぱちょっとなんやろ、大人の値段なとこもある、ちょっとファミリー向けな感じはあるもんね。自由、本当に、あの、季節によっては、安なってる時あるし。ああ、まあまあね。と、あと、ユニクロより安いもんね、自由。そうですね。うん。あと、ザラ。ああ、まあまあ、そうね、ファーストファッションね、まずはね。自由か、ザラです。ごめんなさいね、お悩みも、早々に解決しちゃって。いや、解決してないんですよ。したかな。まあ、とりあえずは、まあまあ、そういうね、はい、ファストファッションとか、高校生卒業して、バイトぐらいでも買えるぐらいのところからでしょうけどね。はい、でももう、これは、でも正直ね、もう失敗するしかないんですよね、これに関しては。やっぱり自分の二十歳ぐらいの時の、写真の服装やっぱ見てられないっすもんね、うん、ほんまに。結構同じような格好してたし。はい。が。そうですね。うん、周りの、まあ流行りになってる服着てみたりとか。うん、稲田も一回な、レディーガガが着てた、でっかいじいちゃん着てロケしてたもんね。はい。レディーガガとおソロのじいちゃん。ほんまに普通に街ブラのロケで、うん、まあその、組んで3年目4年目ぐらいからもちろん衣装さんがついてくれるとかそんなことももちろんないので、自分らが持ってる安い服の中からまたテレビに出てもおかしくない綺麗な服。で、一応まあ、ロケの度に新しい服、安い服やけど買ったりしてて、二人ともが。で、ある日、その、芦屋でロケやったんですよ。で、芦屋の駅降りて、前からでっかいじいちゃん着てるやつある程度なと思ったら稲田やったんですよ。ほんで、いや、お前何やねん、そのでっかいじいちゃんって言ったら、買いたてやったから、なんか、その、いじられたんが嫌やったらしくて、いや、そんなでっかないですけどね。で、めちゃくちゃでかかった。ほぼ。3万ぐらいしたんですよ。だから、ほんまに清水の舞台から飛び降りて。で、来ていったらなんかウケて。ちゃうねん、ちゃうねん。俺かっこいいやつやねん。なんかあの、縦に長いとかわかるじゃないですか。横にでかかったんですよ。もうタコみたいな。ほんまにタコみたいな。横でか縦みたいな。でっかい短ラン着てるみたいな。ね、でもまあまあ、あの、失敗することもあると思いますけど、ね、なんかまあ、これをだから、いいチャンスと捉えてね、うん、おしゃれになれる、いい機会だと思って。うん、あと、セットアップね。ああいろんな意味、色の、ね、確かにでも、今、うん、昔はあんな値段で売ってなかったもんな。売ってなかったですよ。それこそ自由で売ってますからね。うんうん、お前、全幅の信頼を置いてるな、自由に。自由は本当すごい。ところ同じような悩み持ってる女子いっぱいいると思うからね。そうです。どうするとか、そういう、それこそ相談したらええんちゃう。確かにそうっすね。みんなと買いに行ってするっていうのはいいかも。私分かれへんねんって教えてとか、多分その子も私も分かれへんって言いながらなんか。そうですよね。自分が分からへんって先に言うっていうのは大事かもわかんないですね。なんか知ったかして買いに行こうとか言って、変に向こうがめっちゃ詳しくて。うん、それね。しんどいな、その休日。で、このタコ買うわ、みたいなってこともね、なんか。だんだん、断んしますよ。
3万のタコ買うて。3万のタコ買うて。ガガタコ。ガガタコ。だからガガタコを買わないで済むようにしていただきましょう。そうですね。さあ、それではもう1つぐらい行きましょうかね。行きましょう。はい。続いてはラジオネーム、マスク必須女子さんからです。携帯待ち受け画面の悩み。うん。はじめまして。私は高校生の女子です。はい、最近、好きな人のインスタで拾った写真を自分の携帯の待ち受け画面にしています。ええな。付き合っているわけでもなくやっているので、自分が変態なのではないかと不安になっています。かわいいな。このようなことは普通ではないのでしょうか？私は変態なのでしょうか？どうすればこのような癖をやめることができるのでしょうか？いやということです。最高の悩みという、ね、めちゃくちゃ可愛いですね。可愛い。明らかに変態ではないでしょこれ、全然むちゃくちゃに正常ですよね、うん、だってそれこそ僕らが携帯例えば中学校とか高校の時にあったら絶対してますもんね、うん、確かに、うん、見たいもんね。すぐ見たい。あれ、うん、どうでした？ポスターとか貼ってました？家の家に、部屋に。俺はね、はい、ちょっと変わっててチャップリンのポスター貼ったって。怖い。なんでこんな人になりたいな思って。いや普通その時のアイドルの人のポスター貼ったりするじゃないですか、うん、いやねんけど俺はチャップリンで世紀の喜劇を。そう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 。あの人も貧乏やったから。いやそうですね、なんか貧しくて。そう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 。いやちょっと珍しすぎるんですよ。かっこいいですね、うん、でもね、部屋にチャップリン。あ、タコ若五郎さんの世代の方はそういうポスターなんですねって言おうと思ってるんですよ。特殊やった。特殊やった。え、稲田君どうですか？僕はいや、ポスターは、うん、あのラルクアンシエルさんは貼ってましたけど。異性の方はどうですか？僕はでもすごい好きで、はい、異性が。異性そんなそんな改めて言わなくても。そう、でもやっぱ、あの、ラルクアンシエルさんが出ているこの音楽雑誌とかを見ていると、はいはいはい、やっぱその当時、スピードさんだったり、それこそモーニング娘。さんだったり、出ていて、だからその、捨てれずにいました。うん、あ、部屋に貼ったりはしてなかった。貼ったりはしてないけど、いつでも見れるとこに置いてます。でもこれはだから常に、ラルクアンシエルが乗ってるから置いて念ずらして。ああ、なるほど。ああ、そうなんですよ。だから。誰に見られてもええようにそうやっといて。そうです。うん、ああ、だから僕は、僕と弟と、で、うち母親だけ母子家庭だったので、特になんかそういう、女子がどうとかっていうのを母親に見せるのがすっごい恥ずかしかったんですよ。でも、すっごい恥ずかしかったのを超えて、安室奈美恵さんのことがすっごい好き。もう、まあ歌ももちろん好きだったんですけど、うんうん、もう見た目がもう僕ドンピシャで。可愛い。そう。だから、ウィズ・スーパーモンキーズから安室奈美恵さんに一人になった直後ぐらい、週刊少年ジャンプの、特集みたいなページを全部綺麗にカッターで切って、部屋に貼ってましたね。もうめっちゃ覚えてます、ほんまに。確かに、貼るとまたなんかちゃうんすよね。何や、急に大きい声で。びっくりするやん。ポスターって、まあ、雑誌ついてるやつもあるじゃないですか。それ見てるだけでもいいんですけど、やっぱ、貼ると、急にちゃうんすよね。怖いねんって。貼るとなんかちゃうねんな。声量一気に上げるんだって。怖いから。どう、マリちゃんはどう？マリちゃんはまあでももう13歳からモーニング娘。になって。私、待ち受けは道重さんとのツーショットで。今。はい、うん。で、充電を挿すと音が鳴る設定にできるんですけど、はいはい、その音はあのジャッジが、はい、マリア、いつあるんジャッジって言ってるやつにしてます。なので。今の特殊やね、もう。なんで充電挿したらアーロンジャッジの声がするの？いつも聞こえるけど、うん、これマナーモードでもなるんですよ。うん、だから、うん、電車とかで、はい、マリアとか。もう、設定変えや。あ、そんなんできるんや。特殊やね。なんか、悩みを、みんなで解決しようって言ってるのに、一個なんか処理せなあかん話が出てくるってさ、ややこしいね、いつも。何やねん、その充電させたらアーロンジャッジの声がするやつ。アーロンジャッジ、そう、いつでもなる。どのアプリで設定できるんだ。なんか、ショートカットなんか20個ぐらい頑張ってやるとできるようになるし。調べて。へぇ使いこなしてんな。そっち、まあ、その、どう女の子としては、この、マスク必須女子ちゃんに
アドバイスとすれば。逆に私変態じゃないかなっていう感じなので、全然。まあそうか。確かに。充電させた瞬間にジャッジの声する方が変態か。はい。全然マスク必須女子とは絶対変態じゃないです。私に比べたら大丈夫ですよ。全然大丈夫です。いや、でもこれはでもまあ、もうみんなしますよね、全然ね。なんかまあ、僕らのぐらいの年のおじさんが、なんか若い女の子を待ち受けとかしてたらちょっと怖いけど。いや、素敵ですよ。大丈夫です。ほんま？うん、例えば俺がさ、横に携帯パッて置いてて、で、その、なんかの表示パッて光った時にマリアちゃんの写真になってたらどう？ちょっと一瞬距離置いた方がいいかな。言うて、話が違うじゃないですか。どうなってんの？しっかり引いとるわ。真逆やかな。冗談で言った、この段階でも引いとるわ。でもまあまあね、うん、正常だということだと思います。確かにピュアな気がしますね。そうですよね。全然悩まなくていい。はい。うん、さあ、というわけでございまして、うん、本日の配信ナイト、はい、一瞬でございましたが。もうほんま頼みの綱のね、はい、20代のマリアちゃんが変態やということが分かりましたね。どんどんボロが出てきた。出るにしては早いな。こういうのって徐々に分かっていくものなんだけど。でも変態ちゃうからね、変態言うたらファンの人怒られるからね。言い切ってもてるから。いや、急に不安だと思った。大丈夫です。ガンガンお願いします。その本気ではおっしゃってない。ということで、はい、番組では皆さんからの配信のお悩みメールを募集しております、はい、お悩み相談は番組メール配信アットマーク abc1008.com haishun アットマーク abc1008.com 公式ホームページからも送れます。公式ツイッターはアットマーク配信1008アットマークローマ字で配信1008です。こちらもフォローチェックお願いします。はい、というわけでございまして、本日はここまででございます。アインシュタイン配信ナイト、また来週。この番組は日本写真映像専門学校の提供でお送りしました。